いつもみのチャンネルを見ていただいてありがとうございます。今回はですね、メンバーで撮影会、撮影してですね、こうした方がいいよとかアドバイスをする会なんですが、3回目になりました。ちょっと庄川の方に行ってきたので、庄川水記念公園とか、あるいは遊覧船にも乗ったんですが、今回は庄川峡の遊覧船、庄川峡遊覧船ということで1本作りました。庄川の、遊覧船に乗って、走っていく秘境という、今回はですね、雪もないですし桜もないですし、でも緑が綺麗なので綺麗な緑を楽しんでください。ゆっくり編集をしました。そしてぜひぜひチャンネル登録をしていただけるようお願いします。ではゆっくりご覧ください。どうぞ。
す。